自分から挟まりに行ってしまった。危険を犯してしまったよ。2236手がかりは合ってたよ。よし、ここまで取っときゃいいだろう。鍵だ。一回アイテムボックスに行かないといけないか。鍵とあとアービンのところだったっけ。ということはボウガンで攻めなきゃいけないんじゃないかな。結構ゾンビいたよな確か。マービンの前にハンドガン使えばボウガン使った方がいいと思うんだよね。反応がもらっとこうかな。ここはなくていいでしょう多分。まずどこか。いや。他なんかあったっけ。ライターか。マービンということはライター。クランク必要だった時はまだか。まあ大丈夫だよ。他なんか必要だったっけ。ライターでダイヤモンド取るだろう。マービンのところ行って。何かあったっけ。他に何か必要だったっけ。大丈夫だよな。マイラに使ってる矢はない。ちょっと右寄りだったかな。
鍵を使った。ゴミゾンビがうようよしているんだよな。見にくいんだよこいつら、めっちゃ見にくいんだよ。防寒ゼロだ。ここに確か替えがあったような。よかった。よし、プラスチック爆弾。まあ防寒に使用すると、よし、普通のインフライター。待って、これ入るか。そうじゃないか。スペースあるな。じゃあここにビッグボスがいるんですよ。まあね、爆弾を使ったよな。爆弾使ってそこ開けて、まあ防弾武装でいいかも。防弾武装で問題ない。あ、まだライターは使うな。防弾は置いたら、ハーブ置いとけばいいの。ハーブと置いといて、ハンドガンタンを置いといて、フィルムもあるしな。次は、まあ、赤いダイヤモンドか。ライター手に入れたもんな。ライター持ってます。読みたい人は読んでください。